はい、黙祷。栗原市栗駒の駒の湯温泉の慰霊碑前では、遺族や住民らおよそ30人が地震発生時刻の午前8時43分に黙祷を捧げ、犠牲者を悼みました。2008年6月14日に発生した岩手宮城内陸地震では、栗原市で最大震度6強を観測し、17人が死亡、6人が行方不明のままとなっています。このうち駒の湯温泉では、温泉宿が土石流に飲まれ、従業員や宿泊客ら7人が犠牲となりました。長いようでもあり、たちまちこの16年という時間が経ったなと、この日を迎えるたびにそう思います。毎年ですけど、やっぱり会いたい気持ちが強いので、はい、今年も会いたいねっていう思いで黙祷しました。駒の湯温泉は内陸地震後に日帰り温泉として復活したものの、新型コロナウイルスの影響で2020年から休業が続いています。